かけたのに全然触れなかった。ちょっとは手加減してよ。勝負の世界は厳しいや。子供やからってうちは手加減せえへんからな。たまお姉ちゃん、あたし次はたまお姉ちゃんが本気で走るの見たい。俺も俺も、またビュンってやつやってよ。見たい見たい。なんやまたかいな。たくしゃーないな、少しだけやで。ほれみんなもっと離れや、危ないからな。はい。ほな行くで。ちょっとだけやから目ん玉かっぴらいでよう見ときや。ふぅー、どや、うちの走りは。すっげー、やっぱ速い。たまお姉ちゃんかっこいい。今、なんて、てか、あんた誰やねん。自分から怪しい言うやつはおらんわな。何や、目輝かして。シビたちはうちの後ろに下がっとき。ほんで散歩中でも馬娘に夢中ってか。はあ、仕事熱心なやっちゃな。しかしまあ奇遇やな、あんた新人のトレーナーだやろ。うちもな、まだデビュー前の馬娘やねん。タマ姉ちゃん、次はかくれんぼやろうぜ。おぉ、ちょっと待っとれ、すぐ行くわ。チビたちの体力はほんま無限で困るて。うちの名前、タマモクラスやねん。これもなんかの縁や。ルーキー同士、お互い頑張らな。大丈夫や、うちなら勝てる。とにかく前に出るんや。前に出て一着は勝たなあかん。こんなとこで負けてられへん。勝つんや、絶対に絶対に勝たな。タマモクロス、ここでいっぱいか。戦闘集団から離脱、沈んでいく。タマモクロスね。レース序盤は目を引く気迫だったけれど、前のめりすぎてペース配分に失敗したといったところかしら。勝負根性は悪くない。だがあの小柄な体格では中盤の競り合いで体の方が追いつかないだろうな。くそ、くそ、くそ、くそ。何やってねん、うちは。タマモクロス、レース直後疲れている中で申し訳ないが、少しいいかな。え、なんや。端的に言う、君をスカウトさせてほしい。荒削りではあるが、君の走りは悪くないものだった。ああ、私のところに来れば重賞に出られるくらいまでは勝ち上がれる。うまくいけば入着も競えるはずだ。どうだろうか。競えるはずってなんや。それって G1 でもバカスカ勝たせてくれるって意味か。それは保証しかねるな。今後の君次第で、あるいは年か。ごめんなよ、うちは勝ちたいんや。勝って勝って勝ちまくる。勝たんとあかんのや。せやのに競えるはずやと。バカにすんのも大概にせ。うちはそんな半端な気持ちで勝負してへんわ。少々手に余る気性だな。ちくしょう、ちくしょう、ほんま
できるぜ。舐められたもん。ボケた走りした。うち自身も。本当確か。この間公園で。あんた新人トレーナーやろ。経験も実績もろくにあれへんのに。覚悟あるんか。うちの勝利を信じて鍛えて G1 で勝たせまくって日本一にしたるってぐらいの覚悟がほんまにあるんか。やめようや。うちもあんたも過去つけんの。